はい、ロッキーです。今日はランクル40のエンジンルームをちょっと塗装を始めてます。クラッチマスターとねブレーキマスターをちょっと点検したらかなりフードが持っててペイントが剥がれてたんで、エンジンルームを結構あちこちばらしてとりあえずペイントやってます。下処理にはちゃんと時間かけた方が後からやり直しなんてならないんで、結構下処理に時間をかけて色もねできたら似たような色じゃなくてちゃんと調色した色を使った方が塗ったら意外と違うななんていうのがあるんで、一応調色して色は作ってやった方がいいと思います。塗装が終わったらねマスターバッグも再塗装してブレーキマスターとクラッチマスターを新品にしてエア抜きして作業は完了です。ではまた、ロッキーでした。